箱メーターおしゃれ。そうなんですよ。結構高い音なんですね。いいね、ガソリン臭くて、うん、すごい幸せ感あるよね。あるある、全然ある。すはい、今回ですね、ご用意していただいた旧軽車3台こちらになります。もういいですね。はい、そうなんですよ。これかわいいよね。これかわいい、ね、ホンダライフですね。うん、でシビックでしょみたいな、ね、ワンダーシビック。これね、スーパーシビックですね。スーパーシビック、はい、2代目。あ、そうなんだ、はい、2代目ですね、これ、うん、ワンダーじゃない。そう、ワンダーじゃなかったです。僕が乗ってたのワンダーだったから、うん、あ、違うと思ってね、とスバルのこれサンルーフがついてるんですよ。1台目の車のオーナーの近藤さん、近藤さんよろしくお願いします。近藤さんはどちらの車。はい、黄色いライフです。あ、いいですね、はい、近藤さんこれ最高じゃないですか。いやいや、これ何年ですか。これ1974年式です。74年。はい、かわいいね。近藤さんはいつからこれを所有して。これはね、47年乗ってるんですね。あ、もうそんなやったずっと持ってらっしゃるってこと。ずっと。わー、すげえ、すごい、ね、そりゃすげえねえ。魅力は何ですか。やっぱホンダ車が好きなんですよね、特にね。で、まあ乗りやすいし、まあ、あのエンジンなんかも自分で全部オーバーホールして。あ、そう、やっちゃうんですよね。エンジン見せてください。はい、どうぞ、うん、オーバーホール自分でする。すごい綺麗、綺麗ねえ。いや、もうこれ辺のね、いや、めっちゃ綺麗だよ。近藤さん、ちょっとエンジンかけていただけますか。はいはい。すぐかかるよ。すぐかかる。へえ。これはホイールはあれですね。ホイールはアルミですね。ね、まあこの方がね、安心ですもんね。うんうん、え、自分でオーバーホールする。ええ、ね。すごくないちょっと。自分でだよ。ね、あの昔あの日産のディーラーにいたんで、はい、だからある程度のことはできる。あ、そうか、はい、え、日産にいたけどホンダ好きなんですね。あの日産に勤めてる頃からホンダ車乗ってたんです。へー。じゃあ日産のは工場の方でいたんですか。そうです、あのメカニックでね。メカニック、タイヤちっちゃいですね、やっぱり。結構これは十分4年乗れますね。はい、そうですね、うん、あの中広いですよね。うん、広いよね。ハンドル細いですね、やっぱり。これオリジナル。はい。え、これは。あ、それは自分で作ったんです。何ですか。出しましょうか。何ですか。これ何ですか、これ。いいですか、あの、どうぞ出してください。え、何ですか。これはね、あの、はい、ヘッドカバーはこの車のヘッドカバーなんですけど、あの物入れなんですけどね。物入れ。ちょっと開けましょうか。物入れ、いいですか。なんか爆弾でも入ってるの。本当だよね。こんな感じで。あ、すごい、で、おしゃれおしゃれ、かわいい、器用なんですね。うん、おしゃれおしゃれ。製造業をやってるんですよ、うん、だからあの機械があるからね、できるんですけど。自分で削り出して作られたってことですか。ええ、すごいな。ちょっと重いですけどね。おしゃれおしゃれ。いや、おしゃれおしゃれおしゃれよ。あ、これでもね、うん、全く実用的じゃないんですよ。え、実用的じゃない。これちょっと重い。重いっす。これも持ってる、持ってる。重い、持ってる時に使えちゃうんですよ。ね、はい、俺返してきます。こういうのを、はい、ね、やっぱりやってるってのは嬉しいよね、うん、いい趣味だな、うん、いい趣味だね、かわいい。ちょっとこれ座っていいですか。あ、どうぞ。なんかあれですよね、かわいい、かわいい。シートもオリジナルでしょ。そうですね。これただ張り替えてありますけどね。なんか足したんですか、あんこ。そうですね、あの一回張り替えたんですね。あ、はい。いや、もうすごくいいな。まだ高速で十分、いつも高速乗ってるんですね。あ、そう、すごい。70ぐらいから80ぐらい。80ぐらいですね。出すね。全然オーバーヒートもせず。うん、大丈夫です、ね。わ、すごいですね。この前俺の86よりも後ろ広い。本当。上手に作ってあるんですね、うん、上手に作る。 こんなちっちゃい車なのにさ、うん、あと僕はもう一つ偉いなと思ったのは、うん、当時のホンダのね、はい、ライフを作ったっていう提案なんですよ、うん、今だと非常にシティって言葉とかあるでしょ、うん、まあ、シビックもそうですけども、はい、街に寄り添ってるんですよね、うん、だからそう見るとこういうなんか、どっちかというとこれって、うん、当時は、うん、なんかそんなにかっこいいっていうふうに言われてなかったんですよ、流線系でもなくて、
タコメーターおしゃれ。そうなんですよ。揺れてますか？揺れてます。かなり揺れてます。タコメーターおしゃれ。かなり揺れてます。カメラさん。タコメーターが可愛い。ちょっとあれ針が折れちゃってるんですね。かなり揺れてます。タコメーターがあるってことか。あの最初はなかったんですよ。そうですよね。あのそれでツイキャブだから、うん、ああそっか、つけたんですよ。そうですよね。そうですよね。ライフってそういう風な、どっちかというとこういう回転系とかをつけるような車じゃない、うん、もっとのんびり行こうよって車なんで、うん、あ、なるほどなるほど。すごいあのホンダの Z みたいな感じでね。そうですね。あのなんかちょっと若い人向けの K と、うん、こういうどっちかというとファミリー向けの K を、うん、その時に分けて、これファミリー向けだったんですよ、うん、だから若い人から見るとちょっと親父臭いなって言われてたね。そう、この車自体はね。そうですね。あ、じゃあメーターも変えたんですね。そうですね、全部ね。だからそう見るとといっても時代がね経つともう50年以上ですか。もう来年で50年ちょうどね。そうですよね。50年だからもう50年ですよ。この50年でねどんどん変わってきましたよね、人間の価値観も。そう、続いて、じゃ続いて2代目に行きましょうか、はい、2代目ね。2代目の車のオーナーは新田さんです。新田さん、よろしくお願いします。ちょっとこれ紹介してください。あ、これはあの1982年製の2代目のシビック、通称スーパーシビックです。スーパーシビック。はい。CXS だよ。本当だ。一応スポーツグレードで。スポーツグレード。これもどれぐらい乗ってらっしゃるんですか。これは25年ぐらい乗ってます。あ、もう乗ってらっしゃる、はい。皆さん長く持ってらっしゃいますね。すごい。綺麗にしてるよ ね、 ね、うん、この辺からこうやってあれですね、樹脂のバンバーが出てきたってことですか。そうですね、うん、この前のモデルは鉄の、そうですね、メッキでメッキバンバー、アイアンバンバーから樹脂になってきた、そうです。でこれも実は当時から見ると、うん、僕らから衝撃的でしたよね。そうですよね、うん、これレカルのシーズン、本当だね、本当だよね。そうなんです、やっぱり長距離乗るのにはね、うん、絶対これは結構じゃ長距離も行かれるんですか。行けますね、はい、ちゃんとこういうとこね、あのね、割れないようにね、もう傷んじゃうんでね、日に焼けて。そういうことか、そういうことだ、日よけ。これはもうね、古い車乗ってる人はみんなね、こんなことやる、やる。これ割れちゃうとパーツがないですからね。でちょっと濃い色じゃないと光っちゃうんで、反射しちゃうんで、うん、濃い色にしてあります。でもこれまたね、当時の、あの、まあ、ホンダの流行で、はい、あそこに物を置けるっていう、あ、今そこにね、あの、あの、はい、サングラス置いてますけど、あそこに物を置くっていうのは、それまではなかなかなかったんで、そうなんだ、はい、あ、そういえばつるっとしてたかも。そうそうそう、うん、だから、あそこのことが一つのまたなんかね、ミニカーを置いたりしてみんな、そうですね、家族でね、楽しんでましたよね。じゃあでもかっこいいよね、スーパーシビック、いいですね、1.5 リッター、おーね、かっこいいよね。もうこれは当時のもう本当に若い人の憧れの車でしたね、うん。エンジン見せてください。あ、どうぞ。ね、1.5 リッター。CVCC エンジンです。へー。CVCC。なるほど。あ、こう開くんですね。うん、逆なるほど、1.5 リッター。あ、でもちっちゃいね。まあ、ちっちゃいですね。ちっちゃい。で昔の車は隙間があるから自分で手入れできるんですよね、うん、今はもう手入らないですね。そうだよね、今もう上にカバーしたって。そうそうです、うん、え、じゃあ結構自分でやってらっしゃるんですか。まあ細かいところはやります、はい。そうなんだ。とこれ長く乗ってる、はい、例えばどういうところに注意を払ってるんですか。注意、まあオイルの管理が一番ですよね、うん、オイル交換ってことですか。オイル交換大体3000キロぐらいですか。まあ半年で3000キロぐらいですね、はい。で旧車は、うん、そうなの、3000、うん、キロぐらいだね。そうですね、プラグが面白いね。これ何、これはあの近藤さんに作ってもらったプラグホルダーなんですけど、プラグホルダー、うん、ダッシュボードなんか入れたりしててゴロゴロしちゃうから、はい、これそのためにわざわざ、そうそうそう、近藤さんが作ってる。面白い。常にプラグ持ち歩いてないとダメなんですか。いや、いつ何あるか分かんないですから。あ、そういうことだから今の車だったらプラグはいつで知らないですよね、下手すると、うん、プラグ交換するのみんな知らないから、うんうん、だからプラグとキャブクリーナーは必需品です、うん、いつキャブが詰まるか分かんないって、このフォースなんかさ、ね、フレッシュエアを取り入れるためにそっちまで引っ張ってんだよ、うん、そうですね、なかなかやんないよ、うん、偉いですよね、うん、ホンダですよね、そういうの考えるの、うん、で、まあ、これ CVCC エンジンで、はい、あの
バスキー法をクリアした唯一の、ね、最初にクリアした当時あのそれとアメリカのバスキー法っていうのがあって一緒に言えば日本の車もそうなんですけどもなかなかクリアできないでね一緒に言えばガタ落ちだったんですよね生産能力も、ねまあ、それでこれ、ね、ホンダが最初にクリアしてそこそこ力もありますし、そんなに走っててもそうですよね。エンジンの音聞きましょう。あ、そうですね、はい、へ皆さんやっぱり車をなんか愛してるっていうのがね、伝わってきて嬉しいね、結構高い音なんですね、いいね、ガソリン臭くて、でもホンダの音ですね。そうです ね、あのやっぱりあのホンダ好きな人は音で分かりますよね、特にライフなんかもそうですけど、そうだよね、ホンダの音がちょっとカラカラカラって感じの、これホイールはこれはオリジナルです、ね、ちょっと塗装し直してもともとこういう黒抜きのオリジナルです。へえ、そうなんだ、これ出すオリジナル、カタログもこれになって、これ黒ですか、あのメタリックの黒なんですよね、メタリックなんですね、メタリックがちょっと入ってるんですよ。これちょっと後ろを開けていただけますか、はい、あ、なんかいろいろ入ってんだね大丈夫かな。へえ、あー、なんか前へ倒れると前へ倒れます、良くなるんですよ、これも取れるから、意外と荷物詰めますね、詰めるね、フルフラットなんです、そうですね、詰めるね、サンルーフってこの時代も結構流行りだったんですか。どうなんですかね、流行ってたと思います。流行ってるっていうかみんな買えなかった ね、そうですよね、そっか、多分これでも、下手すると8万から10万ぐらい値段が上がってたと思うんですよ。そうですね、その10万円はみんな出せなかったかもわかんない、確かに昔の10万円、すごそう。いや、この時代のサンルーフは金持ちしか買えない、いや、本当そうですよね、へえ。いや、思ったより広い、テルトアップ、あ、そうです、やりましょうか。これ、ここからウィンドウを押しちゃい切れるのすごい可愛い、あ、可愛い可愛い外れもこともあるんですよ、外すこともできるんですよ、あ、それ、テルトアップして、雨漏りはしませんか。今のところしないです、ゴムがしっかりしてるみたいで、ちょっとその辺も気にして潤滑剤塗ってます、ゴム用の。さすが。これは家は、はい、車庫にあるんですか、屋根付きが。あの車庫に屋根付きに入れてるときと2台持ってるんですよ、ライフとこれと、で交互に乗ってるとき、乗らないときは車庫に入れてます、乗ってるときはもう屋根のないときです。旧車のみですか。いや、神さんが1台、あ、やっぱり そこそこ新しい車を持ってますよ、いざという時のね、そこそこ新しい車びっくりした。この当時って有縁じゃないですか。いや、これは無縁です、もう無縁だった、はい、無縁です、はい。これはレックスの、はい、まあ、後期型っていうか一番昭和の一番最後、わ、これ63年、あ、昭和63年、はい、これなんか新しそうだもん、うん、確かに、でこの車までが重さなんですよ。でこのは次からパワースになってそうなんだ、ええ、これ相当綺麗ですね、この車。これは去年塗り替えたんですよ、塗り替えして全塗装して、で全部ホイールキャップなんかもボロボロだったんですけど、これ山の中で10年間寝てたんですよ。あら、山の馬小屋の中 でそれをね、引き上げて、この形のレックスってあの ECVT ってあの無段変速機で、あの坂道と坂道内 あのパワーが加わるっていう装置がついてるんですけど、これは後付けですよね、もちろん。あ、それね、これ何のために付けたんですか。ダミーです。あ、ダミーで、かっこよくなるかなとこれいらないじゃないの。うん、これ変だよね。変だよ。せっかくオリジナルがいいのに、うん、そうそうそう、なんでつけたんだろうなってね。いや、ターボならわかるよ、ね、こっからフレッシュエア入れるから、ちょっとなくてもいいかな、なくてもいいような気がするんだけどねでもね、まあ、完全ほとんどノーマルで、そうなんですね、ゴムが縮まったとここういう補強して、大体こんなとこ補強したりなんで、してるんですけど、これはいいわ、これはって平成からなんですね、じゃあ。そうですよ、これはいい、昭和まではあの全部重捨て、重捨てなんだ、後ろ広い、ね、ほら本当だね、後ろ広い、本当だ、普通に移動できるよ、後ろで、
だからこれはまだ 660cc の先駆け、この1年前が 550cc、 これから 660cc になって、そうか、650でパワーも全然違う、4気筒、いや全然違う、4気筒、今ね、軽全部3気筒になっちゃったからね、そうそう、から幅は若干広いですね、うん、若干15cm ぐらい、うんうん、エンジン見せてください、はい、そうか、これここから660になるんだ、パッと見ターボ車みたいな、これいらない、なんちゃってターボ車なんちゃってターボって言うですかねなんちゃってターボ車だって穴開いてないし、確かにいや、こういうのがいいんだよ、やっぱりクローバーエンジンって言うんですか、そうです、クローバーエンジン、クローバーフォーテ、これもやっぱりスバル独特の音します、あ、しますね、はい、ちょっとエンジンお願いします、はい、でスバルはさ、ボロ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 ね、あー、うん、綺麗に吹けてるね、うん、なんかギュッと詰まってる感じしますね、この時代になると、ね、ギュッと詰まってる、うん、もうこの時代になるとオーバーヒートはしないでしょ、しないですね、ね、はい、これはね、うん、全部反省してますね、そうだよね、うん、これはだって気使わなくていいもんね、水溶イオンはね、うん、はい、ありがとうございます、はい、はい、はい、これはやはり問題ですよねこれはオーナーさんの好みだから、か我々は変だなと思うけどオーナーさんがいいなと思えばいいんですよ、確かにそうです、なんかこれ相手なんかね、お菓子とか出てるって言うけど、ね、それ面白い、全然面白くないそう、普通はこの下は穴が開いてて空気を入れると、まあね、だってもうひよことかね、ひよこね、ひよから鳩時計みたいに出ちゃう、そうそう、出てくるなんか乗ってみましょうか、乗ってみますか、はい、どれにします、はお二人が、うん、ライフ行きましょうか、ライフにしますか、はい、ライフ、じゃあちょっとライフ乗せていただきましょうかね、いはい、いいな、なんかホンダっぽい音してる、うん、これ足回りがすごいしっかりしてるのは、うーん、直してんのかな、あー、やってるでしょ、ね、ああ意外とちゃんとしてる、乗り心地めちゃいいね、これは楽しいわね、うん、これは楽しい、うん、なんか人の車だからさ、うん、ちょっと怖いよね、確かに特にこれミッションさ、うん、壊したら怒られちゃうけど、ね、いや、いいね、楽しいよね、楽しい、なんか天井が可愛いですよ、こうなんか、うん、これ張り替えてるかな、こうちゃんとステッチが入ってて、張り替えてる、普通だったらね、垂れてきちゃうもんね、こういうところだってひび割れしてないもん、これね、確かに、いや、こういう車でさ、うん、なんかさっきのあの方たちみたいに、ええ、自分で直せるんだったら、うん、こういう車でなんか日本一周したいね、あー、なんか、すごいいい車でやったのさ、不安じゃないですか、うん、いや、こういう車だとさ、いつ止まるか分かんないじゃん、そう、それが面白いですよね、うん、でも自分で直せないとちょっとダメですもんね、そうそう、だから、そうだから直せる人だよね、うん、あなんか流れる時間がいいですね、なんかのんびりこの風景がさ、うん、この風景とこれ合ってるよね、そう、合ってる、これはいいわね、すごい、ね、なんかさ時間がゆっくり流れる、うん、あとこのなんかふわーっとした感じが昔のルノーみたいな感じ、あ、なんかちょっとあのなんかさ乗り心地がアメ車っぽい、うん、昔のアメ車っぽい、ふわーっとしたやつ、後ろもすごいいいですよ、乗り心地、速い車の運転は俺できないけど、この車は、うん、俺の運転能力に適応してるな、いや、すごいテリーさんお上手ですよ、え、うん、いや、いい感じで、うん、ゆったりしてて、ね、うん、もう慣れてるよね、こういう車、そう、今でもうちにはこういう車がいっぱいあるんですよ、あ、そう、うん、へー、あー、昔は360だったんだよね、排気量、うん、続いて800メートル先、左方向です。
これでもさ、すごい幸せ感あるよね。あるある、全然ある。すごい幸せ感、全然ある。なんかすごい仲良し家族な感じがしますね。そうですね、そう、本当に幸せ感があるよ。楽しかったですね、なんか幸せな気分にならなかった。なりました、なってね、仲良し家族の気持ち。いや本当にそうなんですよ、ただ普段僕はここでね収録してますけども、この3人がね、このねゆっくり喋ってるんですよ。あ、そうでした ね、そうだよね、そうだった。そうなんですよ、だから、ゆっくり喋ってた。この車は、まあ、魔法の車だなと思った確かにそうだな。本当にね、なんか家族みんながね、なんか楽しくなる、笑顔でなんか車の中にいられるなと思って。すぐ眠くなったお昼寝の感じね、ホワンホワンしてて、ほんとそんな感じでしたね。だから僕なんかそんなに車の運転うまくないじゃない。いやいやいや、いやだから本当にこの車でね、そんなにスピード出るわけじゃないんだけども、めちゃめちゃスムーズに出るさ。そうなんですよ、すごくなんか、穏やかにね、なんか運転できたんで幸せでした。本当幸せでしたね。いや今日はですね、日本旧軽社会を深掘りしてきましたけど、いかがでしたか。いや本当にいいね、いいですね。でたまにはこういうのもいいよね。やりたいですよ、本当に。またぜひね、またぜひぜひ、まだまだいろいろね、たくさん車待ってらっしゃいます。ありがとうございます。また見せてください。改造車買取専門店、改造車買取本舗。高価査定、カスタムパーツ大歓迎。お手軽スマホ査定なら最短5分。改造車買取本舗で検索。改造車買取専門店、改造車買取本舗。高価査定、カスタムパーツ大歓迎。お手軽スマホ査定なら最短5分。改造車買取本舗で検索。車の話番組 YouTube では公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。